まあ、あの元気さ加減はそう変わりない、うん、はい、あとまだ、うん、だから、はい、やるときは必ずこれをゼロにしてからやらないと体重測れないです、はいはい、こちらありがとうございます。いつもそう変わらないです。じゃあちょっと待ってもらってお話します。しんちゃん、これじゃないかな。お風呂キサシンとお風呂シンだったんだね。はい、じゃあれんちゃんちょっと持ってくれる。それで終わったらもう一回違うやついきます。ちょっとちっちゃい。ちょっとちっちゃいね。よいしょ。この子は本体でしまっといてください。はい、なんかうんちちっちゃいですね。今普通のもあるけど、うん、めっちゃちっちゃいのもある。70年。たまに。たまにこういうのもありますね。うん、はい、で、点眼は4回ぐらいやれてるんですかね。はい、はい、あのちょっと間開けて2種類ね、はい、で、A の2も4回、はい、で、B は2日に1回から栄養補助は4が2回。あれちょっと持ってかないで。あ、そちらはいいです、終わってます、うん、まあ頑張ってますよね、うん、でもね、それはプスプスもなくなった方がそれはいいんですけど、うん、減っただけのちょっと反応してくれてるから、うん、増えていくと嬉しいですよね、この子もね。レンちゃんが5歳と1ヶ月。まあね、シマリスさんの場合は5年過ぎたらさ、なかなか長生きです。あ、ごめんなさい。さあ、じゃあもう一回お願いします。で、吸入の準備してくれる？いつまでよ、吸入。はい、じゃあ点眼点鼻します。よっ！シマリスレンちゃん、はい、じゃあ行くよ。よこしょ、よし、アナ、よ、アンちゃん、ちょっとごめんね、ちょっとね、ごめんね。はい、じゃあと個室ブラシで、わかった、わかった、全然映ってないです。難しいけどな、で終わったらこのうんちの数カウントしてください。で教えて。はい、ごめん。